国際化、あらゆる分野で当たり前に使われる言葉。当然、大学生にもその対応が求められている。そこで、島根県立大学では、学生の国際的視野の獲得と、国際協調の精神を養うため、経済成長の著しい二つの国で、世界に進出する企業や大学を訪れる研修を行っている。それが、海外企業研修だ。インド共和国コースの舞台となるのはバンガロール。人口およそ850万人。インドのシリコンバレーとも呼ばれ、国内 IT 産業の中心地であり、まさに国際化を体感するのにふさわしい場所である。今回のインド共和国コースに参加した学生は22名。参加した動機、インドという国のイメージも様々である。彼らはこの研修を通して何に出会い、何を得たのか、5日間の研修に取り組む姿を追ってみた。前日の深夜、インドに到着した学生たち。インドという国をまだまだつかめない中、コーディネーターの川込さんから、インドの人たちが持つ日本の印象、国民性などのオリエンテーションを受けた。この後、早速一社目の企業訪問がスタートする。訪れたのは日銀ソフトウェア。日本に本社を置く IT 企業株式会社 NDR の子会社で、ここバンガロールに本社がある。徹底した日本語教育によって日本企業で活躍できる IT 技術者を養成している。日本への技術者派遣のほか、バンガロールでもオフショア開発に携わっている。日本語研修を受けた現地スタッフとの交流では、最初の企業訪問ということもあって、学生は緊張からか日本語での会話にもかかわらず、言いたいことがうまく伝えられない。この会社で日本語講師を務める荒木さんから、相手に何を伝えるかをよく考え、シンプルに伝えるというアドバイスをもらい、その後の研修に生かされていくこととなる。皆さんが外国人と話すときに、どうやって話したらいいかというコツをつかんでないんですよね。3時間の企業訪問の後、夕食の時間。緊張から解放され、仲間たちと味わう本場のインド料理に、学生たちの顔にも自然と笑みがこぼれる。1日目の締めくくりも、川込さんのオリエンテーション。企業訪問での学生たちの様子を見て、川込さんはもっと自信を持って交流することをアドバイスした。さらに、この研修での目的を学生に自問自答させ、それを発表させた。学生たちは翌日の研修のイメージを思い描くとともに、熱い思いをたぎらせる。こうして1日目の予定が終了した。2日目は2つの大学に訪問した。午前中はインディアン・インスティテュート・オブ・マネジメント・バンガロール、通称 IIMB。 卒業する大学で進路が決まると言われるインドにおいて、ここ IIMB はインド各地から優秀な学生が集まる最高レベルの大学である。研修に参加した学生はキャンパスを訪れただけでその風格を肌で感じたようだ。午後はニューホライゾンカレッジ、通称 NHC に訪れた。学生数5000人で、マネージメントや
IT を専門に学ぶ大学である。ここではキャンパスの見学だけではなく学生との交流も楽しんだ。A very warm welcome to New Horizon College. I would like to learn difference between 英語での自己紹介から始まり、それぞれの大学を紹介するプレゼンテーション。皆さんが日本からそんな遠いところから NHC でのプレゼンテーションは当初から予定されていたものではなかったので戸惑いもあったが、参加学生は十分に対応していた。また英語がうまく使いこなせないながらもインドの学生との交流を楽しんだ。この2日間で学生はあることを感じ始めていた。体験、そして一日を振り返ることで意識が変わっていく。さらにはコーディネーターのアドバイスがこの研修を有益なものとしている。研修も2日間の日程を消化して学生の目つきが変わってきた。3日目はアチャリア・インスティテュート・オブ・マネジメント・アンド・サイエンス、通称 AIMS への訪問。ここでは参加学生にとって特別な交流の時間が用意されていた。プレゼンテーションの発表である。これはインドにやってくる前、さらには到着してからの2日間、研修後の夜に練習を重ねたものだ。準備の成果と研修の前半で得た経験を生かして、これまでで一番の発表ができた学生たち。少し自信を持てたものの、 AIMS の学生のプレゼンテーションを見てレベルの違いを感じ、発表のまとめ方など多くのことを学ぶこともできた。3つの大学への訪問が終わり、残りの日程では企業訪問がメインとなる。4日目に訪れたのはインフォシス。インド IT 企業の最大手でバンガロールに本社を置き、世界各地に拠点を持つ。世界に照準を合わせている超一流企業に触れ、学生たちのインド企業へのイメージはこれまでと異なるものになったことだろう。研修はこの日から文化体験も予定の中に組み込まれた。庶民でにぎわう植物園と、インドでも数パーセントの富裕層しか利用しないブランドショップを訪れ、学生たちはインドの観光を楽しみながらもインドの所得格差を実感することとなった。最終日は2つの企業を訪問した。1社目はマンホ。インドの伝統的な軽工業の一種、シルク製品やホームテキスタイル関係の縫製工場を経営する中小企業だ。インドでは IT 企業などの世界的な産業が流盛している一方で、これらの伝統産業は中国の影響を受けて疲弊しており、そのことから世界的な産業の流れを感じることができる。最後に訪れたのはバンガロールに本社を置く IT ソリューション企業マインドツリー。インフォシスに比べて規模は小さいが、インド国内 IT 企業の大手である。企業の説明を受けた後、学生から多くの質問が出た。学生たちの相手の意見を聞き取ろうという姿勢は確実にこの5日間で大きく変わった。身振り手振りを加え、できるだけ多くの情報を聞き取りたいという思いが伝わってくる。インドという国を知りたい、インドの人と触れ合ってみたいという気持ちから参加した海外研修。実際にインドを訪れたことで、将来世界を舞台に活躍する自分の姿を
より強くイメージできるようになった。多くの仲間と共有したこの貴重な経験が学生たちの可能性を広げることだろう。サポートをしてあげられれば未来が広がる出会い。島根県立大学海外企業研修。